こんにちは、西村歯科クリニック院長の西村智明です。どうぞ動画を最後までご覧ください。西村歯科クリニックには小さいお子様からご高齢の方まで幅広い年齢層の患者様がお越しになります。評判を聞いて来院される方や紹介されて来院される方が多いです。笑顔で明るく元気よく、何々さんこんにちはと挨拶しています。平日は朝の9時から夜8時まで、土曜日は朝9時から夕方5時まで診療しています。患者様に安心感を持っていただけるよう心がけています。お口の中の状態に合わせてアドバイスができる知識を持てるように、日々トレーニングを行いケアに入ります。そうすることで患者様と信頼関係ができ、安心してケアを受けていただけると思います。消毒滅菌は当クリニックの要です。4台の滅菌機を用いて、すべての器具を消毒から滅菌し、ここにパックを行い、安心して治療を受けていただけるシステムを確立しています。また第2種滅菌管理の資格を持つスタッフも常駐し、滅菌専任スタッフも常時勤務しています。患者様の使う器具は質の高い消毒、滅菌を行い、安心して通院していただけます。スタッフが明るく元気に、いつも笑顔で対応し、コミュニケーションをとり、リラックスしていただけるよう心がけております。虫歯治療、歯周病治療、小児の小矯正治療、インプラント治療など幅広く総合的な治療を受けていただけます。またレーザー機器、口腔内カメラ、デジタルレントゲン、CT など最新の設備を備えております。スタッフ全員が笑顔で患者様を迎えし、常に明るい雰囲気で接しております。季節ごとの飾り付けなどを行い、少しでも恐怖感などを取り除くよう心がけております。歯科医師含めスタッフ全員がいつでも患者様のご質問にお答えできるようにしていますので、皆さんが気軽にお声掛けくださっています。予防治療もしっかり行っており、休館対応も素早く行っております。西村歯科クリニックは患者様の困りごとをしっかりお聞きして、その困りごとに対して最良の治療を行うことを心がけております。当院はスタッフ全員が患者様に真摯に向き合い、患者様の健康づくりのサポートを行う予防型歯科クリニックです。私はこの宝塚で育ち、歯科医師として地域の方々に歯科医療で貢献したいと思い開業しました。口の中の健康は
体の健康に直結します。皆さんの健康づくりを最高レベルの滅菌システム、最新の治療、最高の予防歯科でサポートしております。私たちは宝塚市西宮市伊丹市周辺の患者様に満足していただける治療を提供しております。西村歯科クリニックへのご来院お待ちしています。